こんにちは。ウェブ D の豊岡です。皆様の心と体が整う祈りをお届けしています。一人一人の心が穏やかであることが世界を平和にする第一歩です。私はこの活動をさらに届けるためクラウドファンディングを始めました。皆様と一緒に穏やかで平和なエネルギーを広げていけたら嬉しいです。応援どうぞよろしくお願いいたします。